はモノグラムの48分の1スケールでハビランドモスキートの仮組みを行います。モスキート？しかもモノグラムのキットなのね。モノグラムといっても提携していた長谷川版で長谷川モノグラムのキットとなります。モノグラムのキットは初めて取り上げますね。オマージュキットである日モのドーントレスは取り上げました。そうでした。今回は本物というわけね。このキットはヤフオクのまとめ売りで手に入れたキット。狙って買ったわけではないのね。そうなんだけども良い機会なので取り上げてみました。投稿者が飛行機プラモデルを始めた頃だとあまり見かけないブランドとなっていましたね。友達が F16XL を買っていたな。投稿者はツポルフ16を買ってましたね。調べてみるとライバル会社であるレベルと合併し1986年にレベルモノグラムとなったみたい。会社は一緒になってもそれぞれのブランド名で販売はしていたわけね。投稿者が見かけていた時期はこの頃かな。前述の長谷川モノグラムも見かけました。そして2007年にレベルブランドに統一されたわけね。モノグラム製品はレベルブランドに移管され一部はプロモデラーブランドとして発売されたり限定再販品にてモノグラムブランドでも発売されている。ブランドはかろうじて残っているわけね。投稿者よりも先輩のモデラーにとっては高価で高品質な憧れのブランドだったとか。パーツ数を抑えた構成なのに外形も素晴らしくご機嫌最高モノグラムのキャッチコピーが有名ですね。それで今回のモスキートなんだけども。そうでした。モスキートは第二次世界大戦においてイギリス空軍で使われた総発複座戦闘機及び爆撃機。総発機なのね。エンジンはマリーンエンジンを積んでいた。夜間戦闘機や偵察機としても使われていたのね。今回のキットも夜間戦闘機タイプである NF マーク2と最多生産タイプの戦闘爆撃機である FB マーク6爆撃機タイプの B マーク4が作れる。この機体木製構造でしたね。そうそう、木製構造の副産物としてレーダーに察知されにくくステルス性能が備わっていたのも特徴ですね。この時代にステルス性能ってすごいわね。当初は高速爆撃機として開発された。1940年の初飛行時は時速640キロも出たとか。スピットファイアマーク1よりも速いわね。それで爆撃機のみならずいろいろなタイプが作られたわけね。それでこのキットに関してですが、キットの歴史に関してね。最初に発売されたのは1966年になるのだ。60年近く前ね。日本は提携先のバンダイからも発売されている。1976年にバンダイモノグラムで発売されたみたい。バンダイが代理店だったわけね。1980年代に入ると長谷川と提携することになる。パッケージイラストや説明書デカールは長谷川オリジナルのものとなっていた。前述通り長谷川モノグラムね。1999年頃まではモノグラムブランドでの発売があったみたい。現在はレベルブランドで発売されたのが最後となるわけね。まずはパッケージ内容を確認するのだ。お願いします。パッケージイラストは夜の空を飛ぶモスキートなのだ。マーキングからだと夜間戦闘機タイプね。このパッケージイラストも長谷川オリジナルとなります。では中身を開けていくのだ。グレーのランナーが4枚、黒のランナーが2枚、透明パーツが1枚、デカールが1枚。組み立て説明書なのだ。塗装図。マーキングは3種類。夜間戦闘機タイプの NF マーク2、戦闘爆撃機タイプの FB マーク6、爆撃機タイプの B マーク4となる。なるほど。部品点数は全部で110点。今回は戦闘爆撃機タイプの FB マーク6とします。古いキットですが部品点数はそこそこありますね。ではモノグラムの48分の1スケールでハビランドモスキートの仮組みを始めるのだ。最初に操縦席なのだ。ふむふむ。操縦席は全部で5パーツ。操縦席床とケーキパネル、座席と操縦桿なのだ。シンプルな構成ですね。操縦席床は選択したマーキングによって加工指示がある。今回は戦闘爆撃機とするので全部をカットします。ふむふむ。この操縦席の裏側が爆弾倉となります。爆撃機で作る場合は爆弾を4つ配置するわけね。ケーキパネルはモールド表現、ディテールはある程度はあるかな。パイロットがついていますね。パイロットは2名ついています。次は機首部分ですね。機首部分は別パーツとなっている。というか戦闘爆撃機と夜間戦闘機の場合はこの機首部品を使うことになる。爆撃機は胴体と一体となった機種を使うのね。
胴体部分で詳細は説明しますね。ふむふむ。この機種部分も夜間戦闘機と戦闘爆撃機で内容が違う。戦闘爆撃機は機銃を組み込むだけで終了です。夜間戦闘機はレーダーも取り付けるわけね。最後にプロペラね。プロペラは全部で5パーツ構成。プロペラにスピナーをかぶせて終了。総発なので2セット作るわけね。次は主翼と胴体なのだ。いわゆるしの字ですね。最初に胴体の組み立てとなる。ふむふむ。最初に胴体パーツの加工から行う。前述の機種部分の切り離しね。爆撃機で作る場合は爆弾層カバーも切り離しします。戦闘爆撃機は加工なしね。胴体は左右分割で2パーツ構成。操縦席と尾輪を挟み込んで接着する。尾輪は1パーツ構成ですね。おそらく無線機かな。それも挟み込みます。胴体のモールドはどうでしょうか。大モールドとなります。結構くっきりと入っています。1966年の金型で大モールドですか。ちょっと驚きました。主翼はどうでしょうか。主翼は4パーツ構成。まずは左右主翼かパーツの加工から始める。ふむふむ。主脚庫のカバーは一体成形となっているのでデザインナイフなどで切り出す必要がある。切り出してカバーにヒンジを取り付けるのね。次にアクセサリー用の穴を開ける必要があります。こちらは選んだマーキングやアクセサリーによって開ける穴が変わるわけね。さらに透明パーツもここで仕込みます。やることが多いわね。さらにですが主翼の貼り合わせ前に試脚を組み込む必要があります。試脚までも。なのでここで試脚の組み立てを行います。試脚は左右それぞれで5パーツずつ。試脚と泥カバー、タイヤの構成ね。組み上がったならば主翼下パーツに組み込みます。これで貼り合わせができるわけね。主翼がやっとできました。主翼のモールドはどうでしょうか。こちらも大モールドと釣りベッドとなる。こちらのモールドも美しいですね。次は水平尾翼ですね。水平尾翼は左右それぞれ2パーツずつ貼り合わせて胴体に差し込む構造。ここは簡単な構造ですね。次はクリアパーツや足回りなのだ。ふむふむ。キャノピーは1パーツとなるので操縦席の開閉選択ができない。爆撃機だと複雑なパーツ構成となっているわけね。左右分割と前面に取り付けますからね。透明度は問題なしね。モノグラムのクリアパーツは透明度の評判がいいですからね。最後はアクセサリーね。戦闘爆撃機は爆弾とロケット弾の選択式となっている。ふむふむ。爆弾は左右主翼下に1個ずつ、ロケット弾は左右主翼下に4発ずつ取り付けられる。主翼を貼り合わせる前にどちらにするのかを決めなくてはいけないわけね。最後に総評なのだ。今回はモノグラムの48分の1スケールデハビランドモスキートの仮組みレビューしたのだ。仮組み後の感想はどうでしょうか。60年前の金型とはいえ大モールドなのに驚いた。とつりベッドのアクセントもいい感じだった。ご機嫌最高な部分ね。操縦席のディテールはあっさり目立ったけどケーキパネルのディテールはいい感じだと思った。ところどころ切り出し加工がありましたね。飛行形態で作る場合は楽できるけども中期中を選んだ場合は少し面倒ですね。試脚庫の組み込みももう少し後だと嬉しいわね。この切り出し部分の内側モールドも素晴らしい。一体成形ですがモールドも手を抜いていない。なるほど。ただ古いキットというのはその通りでふむふむ。パーツの反りなどでパーツの合いは良いわけではなかったかな。とはいえ同世代のキットに比べればハイディテール。先輩モデラーが憧れたのも納得なのだ。今だとタミヤからも出ていますからそちらを選ぶのが自然ですけどね。まあそうなんですが違う意味で楽しめるキットではあると思いました。では動画を最後までご視聴していただきありがとうございますなのだ。チャンネル登録と高評価をお願いしますなのだ。次回以降も飛行機プラモデルのレビューを続けていくのだ。ではバイバイ。